だけさまよっていないなんてどうなんあらほどの友人中超えないで終わりのない映像ルーティン初めにドキドキをくらいでそう風がゴミルグレとかして7グラムの闇を注いでなぜかラストを入れる方が流々ちょっと周りからの視線で冷やして秘密の私だけは隠して話せやしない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 ね最低残念睡眠コンバーデーション死んでない死んでないならもういて悪魔とボーリングもう一回タイムアウト残念ねえねえ残念よもうどういてどうにももうにもなんないの教えてなくたどうしてどうしたって言えないなまた見切っているんだきっとけど実感は答えてくれなくたどうしてどうしてどうしてこの未来やではこの未来やでは暗闇なんだって将来将来本場で言うで言うあゆないでないでほんのちょっとだけプレゼントしないでってひたすら溜め込んだ思いを悪魔的な味をした方よ口どけのよう